まあ私 NHK さんで今ね始まったみたいね、先週土曜日の日から、はい、足ガールというね、はい、まあ、あの原作が極戦とかデカワンコとか書いてる、うん、漫画の原作で、うん、でそれが NHK さんでドラマ、はい、まあいろんなその時代劇もんですから、うん、僕は馬の稽古に行ったり馬を乗るシーンもありますので、はい、山梨まで馬の稽古で所作の稽古とか、はい、で和歌の稽古とか和歌までやんだね。あ、僕は読むシーンがあったので、ね、そういうのを NHK さんに行って、まあ、それは本当なら習うんとしたらめちゃくちゃお金がかかる一流の方に教わりますから。で僕は要はそのドラマということでやらせていただいて、で所作の稽古もね行って結構時間取ってもらってたんですけど、僕は30分で OK って言われたんですよ、うん、はいはいはい。ほんでドラマの撮影入って、うん、で俺黒島ゆなちゃんをその若君のところに案内してこう、襖をこうスッと膝をついてセリフを言ってこの襖をスッとちょっと開けてまたサッてやってセリフを言うみたいなところの所作をね、はあ、まあ最初に先生にちょっとこうしてください、あ分かりましたって言って本番やってたんですよ。したらね俺は、その現場終わってスタジオの外出てドリンク飲もうと思ったら AP さんが、カナさん多分嬉しがると思います、さっきね所作の先生がいらっしゃるんです、はあ、そのおばあさまが俺がやってるそのシーンを見てて、はあ、この方は結構時代劇やられてるでしょ、いや多分はあまりやられてないと思います。でこの AP さんが、あの彼はあの芸人さんで今回初めてですと、はあ、あらそうなのってなって俺が出てきて、で AP さんがそんなこと言ってましたよ、はあ、で普通にその後は嬉しいなって言ったらその所作の方がパッと来て、あなた芸人さんなんですってねみたいな、あそうなんですよ、僕初めてこういう時代劇やらせていただいてて、あのねこれは本当にあの冗談じゃなくね、あなた先代の坂東なんとかさんにそっくりなの、これ話つながります。ここでも言った僕は、ね、バンド家さん京都駅でタクシー待ってたらおばさんたちに囲まれて、はいはい、で俺七三でねその時、うん、でおばさんたちにほらこの人あの人だほらほらとかってあどうもで俺は犯人のカナダだと思うじゃん、うん、ほら歌舞伎のバンドのねとか言ってバンドってなって、はいはい、で俺そっから誰だろうと思って調べたら多分おそらく坂東美之助さんという方、うん、でその所作の先生もまたその多分坂東美之助さんのことなのかその先代のって言ってたんで、はあはあ、お父さんの若い頃にあなたねこうずらかぶるとねそっくりなのでねあなた何かやってらっしゃった、はあ、って言われるから、あ僕一応剣道をやらせていた、それです、武道やってる方っていうのはやっぱりどこかに品が出るのね、はあ、というふうな初めてお会いした方にね、そのしかも相当いろんな方見てる方でしょ、でやっぱり僕坂東家の顔なんだろうね、まあ、坂東さんはもっとキリッとね切れ長な感じですけど、うん、やっぱちょっともうねもうちょっと稽古して坂東家に入ってみようかな、なんで入るそんな簡単に入れるもんじゃないんですけど、ね、でもそれぐらい所作の先生がこれまたちょっと手前味噌になってしまいますけど、手前味噌だよ、うざいな、でもやっぱりそういった感じが今回の現場でありましたので、うん、まあそのまだ家何もあ来ましたよ、足が見ましたと、家何もカナさんは名演技でしたと、そこだけでやっぱり分かる人は分かるんですよ一言で。